うん。いいかもね。もう何もなかったね、ここ。はい、小木さんこんばんは。そう、蚊に刺されましたよ、俺も。虫除けてまたやった。一番最初のところに。ここ刺された。そう思って、ね、長袖、うん。怖い。まあ、この辺り出るっていうの。ああ、でもまだ明るい方だよね、街灯があるからね。ライトいらないじゃん、だって。LED になってから明るいよ。そう、LED だもんな、ここほら。ライトいらないじゃん。うん。夢？これ泣いてる？ここ曲がってるんですよ、確か。ここ。さっき1台曲がっていった。曲がってた。いや、でも予想外に結構来てくれましたね。あ、ここ止めようとしたんだっけ？じゃないよね。さっき今のところでいいんですよね、ポイントね。あ、ここだ！止めようとしたの。ここ止めようとしたんだよね。まあ、いっか、あそこで。ここもあったんや。うん。そう、ここ。こっち行こうよ。こっちですね。そう、ここ止めようと思った。稲荷神社なんだ。そう。もう、何もないですね、地元も。うん、ないよね、ここね。こっちもない。何もないですよ、ほんと。草だけ。でもね、何気に俺治安っていうか、ほらライトとかついてるから。あ、どうもお願いしなさい、神さんね。持たなくなってた？電波ダメ？マジ？でも明るいよ、結構。うん、ちょっと見られた、やばいんかな、カーブが。ほらね、もう潰れちゃったんですもんね。いや、こっち暑いですね、ここが暑い。音も途切れる。ロボ電波悪いの。おお、見てよ、いきなりだよ。ちょっとやばくね。おやすみ、いい神さんね。ん、モザイク？やっぱ電波悪いのかな、この辺り。うん、かかる。電波大丈夫だと思うんだけど、どうかな。この辺はちょっと薄いかもしれない、逆に。ちょっともうちょっと行けばね、多分。うん、薄いですか。いや、全然ない。で、大丈夫？はい、大丈夫だって。ああいう風になった？やばいよね。暑いもん、ここ。ここ暑い。ほら、なんか風7つ以上やばいじゃん、これ7つ以上、いや、石だってやばいじゃん、これ本当にダメ？ザリザリマジ7つ石だってよ。7つもあんな、うん、大名人だよ。いや、終わりじゃないよ、まだ最後に行こうかなって。うん、やばいでしょ。なんかお城みたいな。これ、神社の何これ。おい、びっくりした、神社で。ここでいいですよね、道ね。この道ですよね、まっすぐ行けばいいんですもんね。これはだから逆に歩いていった方がいいですよね。車で行くから積もっちゃうから、多分。うわ、稲荷やば。ここ家か。これやばいじゃん。これね、音鳴ってるよ。おお、消えた。どうなったよ、音。怖え。キツネがいる。鳴ってるよね。蒸し暑いもん。参拝しよう。ね、僕参拝に来たんで、ここに。参拝しとけばね。なんかないでしょ。じゃあちょっとリッチに10円したね。いや、僕リッチにしますよ。ケチらないですよ。音鳴ってる。50円いっちゃいますよ。あ、50円やめとこう。100円にしとこう。100円にしよう。100円にしよう。100円
幸運をつかむために稲荷さんお願いします。はい、見て、タクヤリ何か注意タクヤリ、あれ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 戻ってきたという、おやすみなさい。はい、音鳴ってきてる、喜んでるよ、響いた、今落ちてきたぞ、返却されたぞ今ね、返却されましたよね、うわ拍手か、返却されたよ、その後ほらバババって脱本が喜んでたんだよ多分、課金部拒否されたのか、いや入れてあげたよ、100円ですよ100円、もっとくれって言ってる、そんな貧乏人から100円あげてんだよでじゃあねそう遅れましたさんさんね、まあちょっとこの辺りで民家があるから静かにね、スパチャ、そうスパチャしたんですよ僕、稲荷さんに、ヒデさんもスパチャしました神社に、取れた、油か、うん、取れた、うん、お稲荷さん奥大丈夫、大丈夫、うん、スマホが羨ましい、どこにする、 iPhone にしましょう、 iPhone、 そうそうそう、高いけどうん、でもね iPhone ね弱点はあるんですよ、昼間配信できないという、熱だれすごいんで、すごい熱暴走する、熱暴走するから高温注意報するんですよ、ここ行っちゃえば多分民間もないんで、公民館、いえ、うん、起きてみる、大丈夫です、今日ね、ヒデさんと、うん、今日今のところね、すごいリアトさんがね、何したかの、朝からで1、2、3、4、5、6でしょ、7、7人、7人です、あれだから、本当にね、皆さん、ここです、ここ。実際の情報でこう飛び降りがすごいんだっけ、自殺橋と呼ばれてるところ、暗いんですか、暗いね、ここ止めようと、そうここでもここ行きましたね、車全然ね、うわなんかこう違うわ、違うでしょ、うん、ここちょっとやばいかも、やばいかも、うわ高っ高っ、見てほら、この下を通ってきた、通ってきたですね、さっき、うん、うわこれは死ぬわ、下川じゃない、道路、これはやばいわ、ほらうわやば、ほら高いわ、これは街灯ないもん、高いよ、なんかね、もう入ったとこ違うもん、うわ、金網が違いますよね、空気が、ここ今日一番やばいかも、ここちょっとここ定点やった方がいいかもな、あっち向こうがあるんですよね、民家ね、だからちょっと暗くするわね、そう、うん、いやここやばいわ、ほら見てください、これ見える、高すぎ、怖い、これリスナーさん情報で、地元の方の情報なんですよ、結構やばいって言われてるところ、錆びてる、本当に、はいこんばんは、どうもね、こんな感じ、いらっしゃい、あーどうもね、川島さんどうもありがとうございます、またね、気をつけて帰ってくださいね、どうもね、ありがとうございます、どうもありがとうございます、お疲れ様ですね、どうも、これ怖いよね、怖い、まあここ民家があるから多分落ちたらドサンって言ったよね、車通ったら、うん、ね、うん、あ、了解ですね、そうね、お疲れ様です、こっち側でちょっと出てる、うわ、暗いぞ、これね、
ちょっとこうなんか下ってるんですかね。今登ってる感じで。暗視カメラやります。暗視カメラ、こっちでしょ、多分こっちから落ちてって、こっちへ落ちてるんだな。あ、音すごいよ、バンバンいってるよ。ほら、ドンって、何あ、車の、びっくりさせんなよ、バックかよ。不気味だよね、ここ。いや、結構やばいかも、ここ怖い。はい、こんばんは。どうもね、いらっしゃい、松尾さん、こんばんは。今すれ違ったら分かりました。いや、分かんない、とんです。松尾さん、こんばんはね。ようこそ関西、一緒ね、一緒にお邪魔して、了解です。お体気をつけてくださいね。宮堀さんね、そう、疲れそうな場所、本当に。え、マジ来たの誰か。エディさん、こんばんは。ね、いらっしゃい。ね。あ、来た来た。あ、了解です。あ、じゃあ、鹿島さんって奈良の人かな、奈良市の人かな。ありがとうございます。気をつけてもいいな。もう一人大阪の人もいるからね。遠いから。バックは怖いよ。ずっとバックしてんの、俺だって。何してんのずっとバックしてんだけど。何遊んで。やばいだろう。レッカー屋さんだね。ぼやけてる。そう、今、ヒデさんと一緒に。ヤミさん見える？あ、おやすみなさい、ヤミさんね、ありがとうございます、今日もね。音鳴ってません？トーンって。だって入った瞬間空気が違ったもん。俺も汗かいてきてる、今暑いけど、なんかね、あそこのとこがもう違ったんですよ、入った瞬間。今日一番やばいと思った、ここ正直。いいえ、毎日ね、本当大変だけど頑張ってね、と思う。ユウさんもありがとうございますね、ともね、シェファーさんもどうもね。わかる。もう入った瞬間になんか心理的になんかこう吸い込まれそうな感じ。特にこっち側。降りるのはね、だって。あ、こんばんは。正気さん、こんばんはね。どうも。お隣橋に行ってた雰囲気。ほんとピンボシュル？やばいよ。ちょっとこう、テーテーやりますか。もう入った瞬間なんか違ったもん。聞こえる？マジ？動画見られた一瞬、マジ。救助車があります。ありがとうございます、お兄さん。どうも。ある？そこ、クロムさん。あ、ありますが、何も来ませんでした。何もなかったのか。マジ？地元の人がなんか言ってたの、ここって。乗ってないもん、これネットには。ネットに乗ってないよ、本当に。もう本当に地元の人の飛び降りを結構あるって言ってたの。じゃあ、こっち側でしょっていうね。今またすれ違った、マジ。こんばんは、と。小屋さんくん、こんばんは、と思うね、小屋さん。ビーってなってるよ。お腹バンバンだから、いいね。いや、無理しながらいいよ、それは。ね、子供のためにね。空気違う、なんか。ここは怖いかもしんないね。怖いかも。一つすれ違った、マジ、ヤミさん。ほんと？ここはね、どこなんだろう。俺もね、あんまよくわかんない。山の名前、いや、言わなくていいです。言わなくていい。言えないから。そう、言うと変なこと、変なのがまたほどくから。場所はちょっとね、もう言えないんです。申し訳ないです。まあ、いわゆる通称、地雑橋って言われてますね。ここはもうほんと超マイナーな地元のスポットの方なので、ネットにも載ってませんってことでね。はい、ゆうふえさん、こんばんは、どうもね。ストレスしゃがんでる？マジ？うわぁ、びっくりした。今これがあの汚れが顔見えたよ、一瞬。ここちょうどここ、これが犯人の顔が浮かび出てるって言った。お化け？マジ？これ下通って上を見たら立ってるように見える。ああ、見えるだろうね。だからこっちからちょっとこっちから。マジ、前野さん、本当？犯人なんか一瞬見えちゃった。びっくりした。いや、ここ怖いよ、多分。高いしね。びっくり。古いよ、もう。あれ？ね。いるの？ここ。何今、ドンって。聞こえました？今、聞こえた？今、みんな。ドンって。
落ちる音だよね。今聞こえなかった？ドーンって。聞いてない？警察いるの？大丈夫大丈夫、言えばいいじゃん。うん、今聞こえなかった？ドーンって。聞こえたでしょ？今ドーンってあの落ちる音。いや聞こえなかった？俺は聞こえた。え、ヒデさんが聞こえた。聞こえた。え、今女の人の笑い声、ふぅぅぅぅとか言ってたよ、なんか。やばいじゃねえ、これ。三人、言ってませんか、それ、どこで。違うのかな。大月、ドスンってなんかね、落ちてないよ。落ちて、誰もいないもんだって。車が通ってた。うん、そう。こんばんは、ハルさんいらっしゃいと思う。ドスンって来なかった、今。聞こえてない？ここやばいよね。いや、なんなの、ここ。うん、鳴った瞬間に家でも怪奇現象起きた、マジで、海さん。探すよね。こうなって今、ドスンって言ったんだよ、本当に。いましたよね、ドスンって。多分入ってると思う、ビデオに。いや、車のドアって止めてないよ。いやいや、何も通ってなかった。通ってなかったし。うん。眠い、寝る。あ、いや、愛知さん、おやすみなさい。ね。いや、ちょっと、あ、どうも、大間屋さん。いらっしゃい。なんなのって心霊スポットです。まあ確かにそうだけど。いえいえ、ここまで簡単に起きるとなかなか。こんばんは、マニアさんね、どうも。バグしてる、マジ？リア突？マジ？いける？まずいよ、まずいよ。やばいよ、やばいじゃないの。そう。結構今回ステッカープレゼントしますよね。もうだって結構減ったもん。今回サービスですよ。繰り返しになるね、多分ね。影見えた、左が。いいとこで寝る人。来た瞬間にドスさんで寄ってきました。マジ？なんかね、その後なんか女の人の笑い声が聞こえたの、これ。みたいな。そう、個別はね、もうね、いいんじゃない、もうね。良いね。またステッカー作んないとな、そのうち。でもちょっとね、間に合わないかもしれない。そう、今、ヒデさんだけ。あと、もう、後の方はみんな帰りましたんでね。そう。結構大阪の方も、結構大阪から来てくれてるから、みんなね。嬉しいです、本当にね。奈良の人も結構来てくれて。何これまた違う。今何ですか？一般の人。一般の人？何なの、ここ。はい、こんばんは。どうもね。ネゾロさんこんばんは。また拝見ね、ありがとうございますけれども。ちょっとここやばいんじゃない？クラブさんこんばんは。そう。ガドテージにおった女の人？多分この女の人ですよね、多分。ね、多分震えてんの。多分あれじゃないかな。行きたいでしょ、ソースさん。来てくれよ、もう一緒に行けなかったのに。もう、ソースさんで一緒に行けば、俺、ソースさん運転手変わってもらえるから、俺も楽、助かんだよ。そうだね、30以上でしょ、だから大丈夫、俺の保険降りるからね。そうそうそう、いきなり入ったの。ならいいね。怖いよ、ここなんかすごい怖いけど。今日は無理で疲れてるもんね、そうですね。結構遠いよ、だって何気に。そう、でもね、夜は怖いですね、なら。こう、なんていうの、やっぱ暗いんだよね。この昔の文化があるところだから、やっぱり比較的。あ、了解。またね、お願いしますね。お邪魔ですね。おやすみなさい。でもね、近づきたのかな、ほんと。勝利されますかね、わかんない。ヤミさん、詳しい？怖い、むちゃぶり。いやいや、ほんとにね、あのね、奈良はね、あのぶっちゃけ心霊スポットの宝庫だと思う。京都、奈良、大阪はね、どっちかとね、山川とかが少ない、多いんですけど、形状が、跡がみんな街になってるから、そうですよね。ことも埋めたらしいんだけど、全然違う。そう、あの火事があったとこでしょ。全然違う。だからそういうのがあるからね、カメラの、そう、ビッグカメラが出るっていうやつね。やばい階段してるけど、そう、奈良はだから夜になると結構ね、暗いっす。暗い、まあ見ての通り。結構ね、今ここはね、涼しいんだけど、比較的途中途中は暑いからね。
何時頃までですか。まああともう一箇所行ったら帰ろうかな今日は。うん、そう。でももう結構いい時間来てるでしょ。もう10時近くになって。でも結構効率よく回りましたよね。ね、3箇所回れてここで。だ次がだからその何、多分電波ないですよね。どっかあります、なんか。止める。仕事で行ってたとこは横、うん、セキュリティがあるから。ああ、じゃあやめた方がいいですね。うん、もう12時ですもん。天理行っても多分電波ないんで絶対。重機レンタカー屋さん。うん、そう。こんな感じかな。いやもう一個あるんだけど鹿が出るんだよね、池があって。駐車場はあの止めるとこあるんですよ。そうそう、あのね、明るすぎちゃって怖くないと思う。そこは逆に、うん、近いんですけどね。ここは仕事行ってたとこは、うん、まあ先の電車通ってて上に。そうだね、退院後ね、ちょっと多分ね、おそらく退院後ね、今月厳しいんですよ、休みがないんですよ。1回しか、だからちょっと遅いんで多分行けないの今月は。そう、最後の週が多分ね、こう終わるのが遅くてね、今月はちょっと厳しいんだよな。そう、仕事が終わるのが10時過ぎとかになっちゃうから。そう、退院してもね、そう、そこなんで、びっくりした。だから10月になっちゃうかな、やっぱね。うん、いや、僕の部屋大丈夫で、全然全然。うん、そう、あ、ロシアのこと、ありがとうございます。うん、そう、9月はちょっと難しいんだよね、ちょっと多分。だからその、どんだけ早く退院できるかによって変わるけど、うん、そうそうそう、行けるんだけど、ちょっとほら、10時に仕事終わるから、結局12時過ぎで1箇所ぐらいしか行けないとかのパターン。うん、そうそうそう、そうそうそう、行くんだったら逆にほら、ちょっと多くめに行きたいからね。やっぱ10月以降かな、のがいいかな、多分ね。うん。で、11月頃に総帥さんのところはちょっと旅でも行きたいじゃん。希望ちょっと合わせて、ね。鶴さんもほら、鶴さんに会えるように、セッティングして。うん。スパちゃんありがとうございますね。どうも。誰だっけ、スパちゃん。ごめんなさい。見てなかった。スパちゃんね、ああ。お兄さんありがとうございます。こちらこそね、本当にありがとうございます。本当に。どうもすいません、ありがとうございます。いや、ちょっとここあれだね、なんか怖いね。こ、ドスンって言ったもんな。スパちゃんありがとうございますね、本当にね。今なんか話してます。いやいやいや、黒野さんし話してないし。そうするとどこ行きたいの、どこ行きたいの、何県行きたいの。それ言うとほら、プラン考えちゃうし。うん。あ、工藤の駅はね、多分ね、電波がダメかもしれない、かもしれません。そう。だから一応行こうとしても明日かなって。明日かなって何、もし行くんだったら。あ、行くんだったらね、明日の最後の方かなって。うん。そう。ね。そう、宮城県はね、いやもう行ったからな、全部回っちゃったんだよね、一通り。うん、乙女は行かない、もう死ぬから俺が。俺が死んじゃう、ほんと。ね。はい、どうも、美香さんね、こんばんは、とかね。今日は奈良県に来てます。さっき京都にいましたよ。うん。そう、調べてよ。で、ほら、あの、セカンドチャンネル、そうそうそう、作ろうよ。そこ1000人、あの、ほら、登録者みんな入ってもらって1000人集めて、そこでほら、収益出たやつ、このみんなでこう、行けるように、そうですね、管理してもらって。うん。やらない？それで。そこの収益全部、ほら。ね。なんかこの3人で、3人のサーバーにしちゃって。登録者1000人こう集めて、皆さん入ってもらって。ね。そこで収益落ちるようにして。ね。そういう考えもいいね。そこにほら、コラボでやったやつは、ここで放送もしてって。うん。セカンドチャンネルみたいにして、みんなの。ね。そう、人が落ちて落としてドスンと。登録します。あー、どうもね、小木村さん、ありがとうございます。聞こえる？ちょっと真ん中行ってみようか。ね。ちょっとここ、ちょっと操作した方がいいかもね、もうちょっと。という風になった。あ、ちょっと6割1回切る。そうなの、すぐ登録します。創生さん作ってもらう、チャンネル。そう、創生さんに管理してもらって、その辺のお金関係は全部。そう、なるべく創生さんの方が行けるようにとか、してあげたいんで。そうね。横浜の何、片平川新村来て、あそこ近いの。そこ近いの、ケケさんは。まあ、そのうち行けたらね、でもね。はい、ドギンさんこんばんは、でもね。いや、でもね、さっきのズソンは何だったんですかね。絶対そうですよね、あれね。いるんだよ。いるだろう。そう。あ、本当絶対そこにお願いします。こんばんは、どうもね、坂さん。坂上さんこんばんは。ね。
そうそうそう、だから宗星さんがもうリーダーシップ取ってもらって、もう企画とか全部上げてもらって、もう会社にしますから、ここ大きくなったら。宗星さんと俺と鶴さんの会社だから、ほらよくチーム名組んで、そこで YouTuber になってね、皆さん、そう、そこでやりましょうね。そう、鶴さん社長で。え、自転車か、焦らせんなよ。そう、え、車組んだ、車組んだ、うん、なってる。まあ最終的ですよ。まあとりあえずとか1000人目標で、まずは1000人目標してね、コラボの全部動画とかもそこで、そこに上げるようにしてね。で僕もほらそこに上げて、みんな3人がログインできる状態で、で1000人超えてほら収益が出るようになったら、そこの収益がたまれば、それをほらみんなでこうね、旅行費用とかそういうのに当てればいいじゃん。うん、そう、最初はだから逆にほらお金がない人からこう使ってもらったら、まあ、俺はちょっと多少まだ今のところあるからいいけど、ほらそうね、そうしたらほら行けるじゃん、いろんなところね。ただ逆に面白いよね。うん、あ、ピンボケするぞ、ピンボケ。うん、最後神社行きます。どこの猫さん、どこの神社、さっき行ったよ。もう近いの猫さん、だってもう多分奈良の人でしょ。もうすごいいいとこ、さっきのとこ当たってたよ、ちなみに。当たってたよ、実は。うん、次ね、だから今考えてるのどうしようかってね。天理行くのか、でも天理行ったら多分電波なくなっちゃうから。うん、うん、うん、あ、本当了解ですよね。まあちょっとまた暇の時でも、ちょっと今日多分ね、多分俺帰ったらもう爆睡だと思う。ごめんね、今日。はい、こんばんは、パンサーさん、こんばんは。今奈良ですね。あ、今奈良なの。今奈良だよ、ここも。ここも奈良だよ。神社ってどこの神社だろう。さっき行った神社。ん、今行った神社。さっきの神社、稲荷神社。もうあっち側車止めてるから言うよ。うん、もしよかったら。まあ温泉終わってからね、了解です。うん、そう、そう、そこでほら作っちゃえば、それ登録者を1000人超えれば、一応ほら条件をクリアできるんで。あ、ありがとうございますね、どうも。北さんね、どうも。楽しみです、セカンドチャンネルね、みんなのね。うん。一からね、やりましょうよ。もう最新兵器を導入しますから、みんな。もう赤外線なん、一応、ほら、一応僕3台持ってるんで、ソースも1台持ってる、4台でいけるでしょ。そしたら今度ビデオ配信とかも考えちゃうからね。この高画質のビデオからの配信、もう考えちゃうよ、その。ね、大きなし。ね。いや、なんかピンボケするな、この辺。この辺ですかね。いや、肩痛いな。この辺かな。この辺ですかね、やっぱりね、飛び降りんだったら。道路の真上。真上ですよね、高いところね、一番上にあるとね。楽しみにね。そうなると楽しみだよね。うん。で、もうそれ以上増やすこともないし、例えばね。もう3人以上増やすこともないし、やっぱり大きくなればなるほどほらね、問題とかも出てくるから、もう3人で最初から立ち上げて、誰も入れることはないし、もうそこはね、やりましょうよ、それでね。天理ラーメン美味しいの今日ね。あそこ行ったよ、天下一、天下一で食べたから。だってないんだもん、楽しみ。そう、ゴーストライブ会社できますね、本当にね。会社作らせてください、皆さんのおかげで。天理ラーメン美味しいの真ん中で自殺してる。あ、なんか、え、危ない危ないとか。この辺か。この辺だよ。あ、いつから行きますか、こんばんは。サイカラーメンがいいの？この辺だよ。天下一。そう、こうね、地元の人から、ここは行ってくださいって言われて、ちょうどいいポジションがあったから、どこっていうかね、どこは分かんないんだけど、僕も。地元の人間じゃないから。そう。うん、いつになるか分からん。まあ、でも多分早い段階でちょっと作ると思うよ、一回。で、ほら、この間のコラボからちょっと上げ出してもいいしね。そう。東京じゃないよ、奈良、奈良だ。今日はね、関西に来てるんですよ、僕。いつもは神奈川の人間が関西に来てます。月に大体1回ぐらいのイベントをね。ドルさん社長、いやいや、僕社長ダメだよ。やっぱ鶴さんにやってもらわなきゃ。年功序列で。そう。で、僕と、そうですね、そのままね、ポジションで。そう。だから、そのほら、収益が入れば、その、
みんなでその行った時のほら費用にしてね、やればいいかなと思って。すごいよねこれ、見て。これ電気消した方がいいんだよな。ほら、消した方が分かりやすいでしょ。すごいですよ、関谷さん映るんですよ。ほら、映るでしょ。うん。こう地面のところが綺麗だ。綺麗に映るでしょ。手映ってんの。ピンボケピンボケピンボケしてる。なんかいるんじゃねえの。え、なんかいる。大丈夫。あれ、今触られたんだけど。ここ俺触ってないの。え触ってない。今ちょっと小さく触られたんだけど、ふってここ、ふって、綺麗じゃない。よく触ってない。マジマジ、今触られたんだけど。右手こっち、左手こっち、ここ、ここ、スって、なんかこうやって触られたんだけど、お尻じゃないけど、こう、こう T シャツ引っ張られたような感覚だった。だ、今俺見たじゃないですか、ヒデさんかなと思ったら違ったから、あれと思って。マジ、あそこ止まってました車。いや、あ、これ車じゃないですよね。なんだろう、なんかこうあるのかね。お触り禁止ですよ、本当に。お触りするんだったら、スパチャ入れてくださいよ、ゆうさん。100万、ポンって。そう。乗った？います？ちょっとじゃあ、手にやろう。あ？あ、ガード書いて、車止めた。どこ？あ、さっき止めたから。さっき止めた？うん。どこ？後ろに車止めた。今？どこで？こう上がってきたから、そこに今車止めてるから、誰か来たから。あそこ？うん。あ、あれでしたっけ？そうなんですか。ここから上がっていったから。ああ、そうか。あ、じゃあ今の俺は猫さんかな、もしかしたら。ね、分かるもんね、ライトで多分。あれそう、あれそう、違うか、あれ違うか。こう上がって、そこで車が止めた、チブのライブ、本当関西。お、月曜日、そう、明日も怖いとこですよ。あんまり言うと危険、ちょっとでも定点やりたくない、なんかこうちょっとこう放置状態のちょっとこういう定点なんかやりたくない？真ん中辺でこっち側を映すような感じで、どう？少しでも。だってもう俺次ネタがなくなっちゃうよ。あれ？あ、あれ？赤くなってる。はい。こっちですよ。これいいですよね、でもね、わかりそうね、これね、全然。これがさ、なんか最新の LED みたいですね。これがな、ついてないから。そう、ついてない、ついてないですもんね、これだけでも全然わかりそうもんね。すごいわかりそうもんね。画期的ですよ、これ。ほら眩しいでしょ、これ。明日、残り1台です。明日これ残り1台です、皆さん。しかも今回は電池もセット で充電器もついてるんですよ。今日のが良かったんですよ、ヒデさん。あれ2本させるんで、はい、明日は1本だけなんですよ。そう、明日1本させたんですよ、充電器が。あれデジタルのやつなんで、ただちょっと中古ですけど、 100% になるともう終わるんで、充電が。ね、大丈夫ですか、やばい、どうだって。マジメンタル、なかなか恐ろしい。誰か立ち寄してねって言うの。スマホを放置ずれてたし、やっとなって大丈夫、呪われたかな。そう、そうですよ、あげてよ。結構みんなあげてるよ、まあ、僕からのプレゼントって言ってもそれは。あ、もうビデオカメラのバッテリーがそろそろ交換だな。あと1本。この先嫌な予感します、マジ。やめてください、そういう予感は。はい、こんばんは。でもね、明日はちょっと何時かはわからないけど、ちょっと早くなるかもしれない、また同じぐらいかもしれないし、そのほら京都行く時間によって、また帰ってきて、また時間があるなと思ったら一回帰ってくると思うから、そしたら多分ちょっと遅くなるかもしれないし、
だってほら向こうでずっと待機してもつまんなくなっちゃうから、ちょっと疲れ取らないといけないから、ちょっとまあ昼頃行って戻ってくるかもしれない。もう一回そこだけ来る頃だったな。ああ、ここだけ。ここだけ電波ありますね。ここだけ。止まった？うん。今もちょっと来るかな。ああ、ここで弱いですね。すごい。ここだ。そうか。ね。言わんかったけど、ここで髪の毛がバッサってきたよね。マジですか？最初に。やばそう。ここが、開けました。あ、当たった。なんかで上止まってた。うん。パトカーさん行っちゃった。パトカーだね。うん。そう、稲荷さんの人生で。パトカー行っちゃった。あれ、あの体型がおるわ。誰か。で、いる？うん。うん。パトカーさん止まってくれたのよかったのに。止まってくれたのに。うん。僕のあのトークスキルが切れたのに。逃げないもん、僕パトカーに。向かってったもんね。向かうとね、大体ね、パトカー逃げるよ。初めて職質は大田。うん。あの、だから、あの、職質で回避できるのは、お前さんとこ向かっちゃうんですよ、先に。簡単な、簡単な。危険な。うん、お前さんのこふってこう、向かったでしょ、俺。向かったら結構ね、あ、大丈夫だな、この人ってなっちゃう、お前さん。そう。それがね、一番簡単ですよ。もう先に先制攻撃しちゃった方が早い。何やってるんですか、それ。今、神社ちょっとね、あの、撮ったんですよ、動画を。うん、お前来てたんですね。そう、お前来てたんですね。そう。もう全然駅だもん、普通に。あ、1個下で、ね、近くて。やっぱおるのかな。おるのかな。あった。どう見てるんやったら来てる。来てる？来た。来た？来た、来た。はい、じゃあお疲れ様でした。